甲状腺検査評価部会を開会いたします。まず事務局より本日の部会員の出欠についてご報告いたします。本日は甲状腺評価部会員8名全員のご出席をいただいております。次に県の本年度の新任の職員を紹介いたします。保健福祉部長の佐藤博隆です。この4月に保健福祉部長に就任をいたしました佐藤博隆でございます。どうぞよろしくお願い申し上げます。本日は評価部会員の皆様には日曜日の開催にもかかわらずご出席をいただきまして誠にありがとうございます。震災当時18歳以下であった子どもたちの健康を長期に見守るために震災直後平成23年10月から実施してまいりました甲状腺検査でございますが、現在検査4回目を実施しているところでございます。甲状腺検査は実施当初より県民の関心が非常に高い調査でありまして、さらにこれまでに報告された検査結果に対する評価等につきましても多くの意見が寄せられております。こうした中、本部会におきまして専門的見地から十分なご議論がなされることは、今後の甲状腺検査の在り方を検討していく上で非常に意義が大きいものと考えてございます。部会員の皆様には引き続き甲状検査に関して忌憚のないご意見やご助言を賜りますようお願い申し上げ、簡単ではございますが会議冒頭の挨拶とさせていただきます。よろしくお願い申し上げます。続いて議事に移りたいと思います。議長は本評価部会設置要項によりまして部会長が務めることとなっております。それでは鈴木部会長よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。本当に日曜日だというのにこうやって傍聴の皆さん方も大勢集まっていただきましてありがとうございました。部会員の先生方、それから県立医大の先生方、県の担当の方々、本当に日曜日というのに私たちの検討会のために労をしていただきましてありがとうございました。では今日の会議を始めたいと思います。で、一番最初に議事録署名人の指名をさせていただきます。これ部会長の指名、部会長が指名するということが運営要領第5項2条にされてますので、私の方から指名させていただきます。で、50音順の名簿に従って今回は高野先生と南谷先生にお願いしたいと思いますが、よろしいでしょうか。よろしくお願いいたします。それでは今日の議題に入っていきたいと思います。まず第一の議事ですが、福島県内外での疾病動向の把握に関する調査研究について、これは祖父江部会員の方から報告をお願いしたいと思います。はい、では資料1、ご覧になってください。で、これはですね、環境省が行っております研究班の、主任を私が担当しておりまして、で、タイトルにありますような福島県内外での疾病動向の把握に関する調査研究というところの、成果を今回ホームページで公開しましたので、それを紹介させていただくとしてあります。で、福島県におけるいろんな疾病の動向に関してはやはりこう社会的に関心が高いところでありますけれども、一部の報道等でですね、変化があるというようなこともありますけれども、十分な情報としては提供されていないのではないかということです。で、研究班としてこうした研究成果をできるだけ公表するということで望みたいわけですけれども、一般のですね、統計というのがあまり変化がないような場合に論文にはちょっとしがたいというところもありまして、ホームページの公開ということでアップデートされたものをできるだけタイムリーに出していきたいということを考えています。ですから、これ今回示しましたけれども、定期的にアップして公開していくということを考えています。
で、まあ、研究の概要というところで、研究の主体、実施主体は今言ったような研究班でありますけれども、出した指標としては、循環器の死亡、それからがんの罹患死亡です。で、罹患率、死亡率ということについての説明が書いていますけれども、ここで示しました指標は、年齢調整死亡率、あるいは年齢調整罹患率というもので、それの計算の仕方等が書いています。でページめくっていただいて、モデル人口の分布ですね、があります。それから今回、人口分母にあたるものを、通常の統計というのが、国勢調査の推計人口を使うんですけれども、国勢調査の推計人口で、避難地域の2015年のあたりのデータを見ますと、これ、ゼロになっているところがあります。なので、そうでない住民基本台帳による人口を用いています。で、これをですね、適切かどうかという判断をする場合に、分母と分子の対応関係がちゃんと取れているのかということですね、分子における住所情報と分母における住所情報がきちんと対応されていたらいいわけですけれども、死亡においてはこれ、おそらく、住基台帳の情報が死亡公表にも記載され、この分母情報としても使うということで対応できていると思いますけれども、がん罹患の情報は、時としてカルテに書いてある情報が、住基台帳ではなく、現在のその現存の情報住所が書いてあるということもありうるということで、やや注意を要するというところがあります。で、対象年齢に関しては、この分母情報がきちんと5歳階級で利用できた80歳未満のところで、計算をしました。79歳までですね。で、対象地域に関しては福島県を含む10県ですね、近隣の10県、近隣の9県を含む10県ということで、設定をしました。で、対象期間はデータの利用ということで、利用可能性ということで、罹患に関しては、がん罹患に関しては2008年以降、福島県地域がん登録が開始された以降、それから2013年までと。でそれを死亡に関してもがんに関しては合わせました。で循環器に関しては1995年、これは高度が ICT 高度が変わった年から2015年までとできるだけ長く取りました。で分析に用いたデータはがん罹患に関しては全国がん罹患モニタリング集計ですし、死亡に関しては人口動態統計です。で循環器の解析に関してはジョインポイントプログラムというもので、ジョインポイントリグレーションプログラムというもので、罹患のトレンドをですね、率のトレンドの変極点を求めるというプログラムです。これは、かなり、世界的にも用いられているもの。それからがん罹患死亡の動向に関しては、震災前後、これを、4年間、3年間分けて、それぞれの統計的な優位性、あるいはその変化の優位性というものを検討すると、検定するということで進みました。これがやり方に関する説明です。で、得られた概要は、1の5ページに書いていますけれども、これを、グラフを実際に見ていただくということで、6ページ目から説明します。で、最初がですね、全循環器疾患の男性における都道府県別年齢調整死亡率を、図1の1が1995年から2015年まで、示しています。で矢印で福島というところが2002年あるいは2005年にありますけれども、その点がですね、表1の1下の方ですね、その福島のところの3つのピリオドに対応しておりまして、ここで APC アニュアルパーセントエクチェンジというチェンジというのが年平均変化率ですけども、それが変わっているということを示しています。で、ただ長いこの各期間における値は変わっているんですけれども、それぞれは優位性は減っている、横ばい減っているという形で福島は推移しています。で、長期的に見るとですね、全循環器疾患の男性というのは下がっています。で、それを2009年から13年まで切り出したのが図1の2です。でこれを見ますと、2011年を境に、減ってたり増えてたりというものがあるんですけれども、これを長い目で見るとですね、他の期間でもこれぐらいの
を変化というものは観察されていまして、県単位で見た場合の偶然変動の範囲内にこの2009年から2013年の変化というのは収まっていて、特に注目する変化ではないのではないかというふうに判断します。このようなことを、全循環器疾患男性で、同じようなことを女性についても行いました。で、全体としては減っているということです。で、一番、8ページ目ですね。で、これが、心疾患と脳血管疾患を分けた割合が、一番円グラフがですね、10件あるいは全国の中で95年から2015年にどう変化したか。全体としては心疾患が増え、脳血管疾患が減っているということで推移していますけれども、下のこのちょっと細かい図ですけれども、上がですね、1995年における心疾患、これちょっとタイトルがあれですね、いいですね、ごめんなさい、図3の1、3の2ですね、心疾患 ICD の内訳というものです。ICD-10 でいきますと、心疾患の中が右側にさらにこう、内訳上位10疾患と書いてあるところのように、I の 21.9 というようなサブグループが色を変えていますけれども、この分布が1995年には岩手、宮城等々県単位でほぼ同じような分布をしているのに対して、2015年、図3の2においては、各県でかなり差が見られます。で、福島、はこの一番上の I21.9 の急性心筋梗塞が、そのまま推移していますけれども、例えば岩手ですと、I の 46.1 突然、心臓突然死と記載されたものというものが2015年には増えております。栃木ではですね、I の24.9 急性虚血性心疾患詳細不明、これが増えています。ですから県単位で見た場合にトレンドを見る際に、この詳細分類に関して、県ごとにこのトレンドがどうも違うということで、詳細分類におけるトレンドを見ることはちょっと県単位には危険であるというふうに判断しました。なので、これ見かけ上ですね、福島がI の 21.9 急性心筋梗塞が他の県よりも多いということが2015年の段階では見て取れますけれども、それはコードの付け方がどうも県の単位で違うのではないかということを、によるものであって、真の変化ではないのではないかというふうに考え、詳細な内訳による検討は避けて心疾患全体でトレンドを見るということにとどめました。それが9ページです。で、全体としては心疾患に関しても減少のトレンドを示しています。で、福島については2012年に変局点がありますけれども、これはどちらかというと変化があまりないところで変局点が変化率という意味では変化しているということで2012年に出ています。ですが、全体としては、その県単位のトレンドとしては、大きな中で、偶然変動の中でのその変異であるというふうに判断します。これが心疾患の男性でありまして、次の10ページが女性ですね。で、11ページ以降、脳卒中、脳血管疾患に関しては、病形別の脳出血、脳梗塞というのを分けて検討するということをしています。で、全体としては減っているということで、詳細な説明を割愛させていただき、20ページに飛んでいただくと、これが全体の血管、循環器疾患における動向のトレンドを福島県についてのみピックアップしたものです。で、全体としては1995年から2015年にかけて、変化の方向としては減少していると、2011年前後で特に際立った変化はないだろうということです。で、心疾患に関しても、平均変化率としては、違いがあるにせよ、いずれも横ばいということで、
意味のある変化とは考えなくてよいのではないかというふうに、評価しております。で、これは循環器でありまして、がんに関しては、この21ページ目からずっと検別の値を出しています。で、まあ、ここは割と注目されるところでありますけれども、がんに関しての図示の仕方としては、県単位に罹患と死亡を同時にプロットしています。でそれがまあ男性、女性とあり、図6、21ページ目の図に関しては、全部位のがんです。でまあ、他の県と比べて福島県をまあ見ていただきたいわけですけれども、まあ、福島県の動向としては、まあ、男性はそれほど変化はない、女性に関してはちょっと、まあ、最近増え気味ではあるというふうに見て取れますけれども、優位性と、統計的優位性ということから見ると、特にこう優位な変化ではありません。で、全部位がこのようになっておりまして、ページめくっていただいて、胃がんが、まあ22ページですね、図7、まあ、これは、まあ、罹患としてはちょっと減り気味、死亡としては横ばいですが、これも統計的な優位さはありません。次の図8、23ページ目が大腸ですが、大腸は実はこれ、平坦に見えるんですけれども、統計的な優位性からすると、男性が若干上昇していると、罹患が上昇していると。いうふうに結果的にはなっています。ただ、まあ、見て取れる中では変化は非常に少ないです。次のページが肺がん、肝がん、このあたりは優位性は、まあ、若干肺がんに関しては減っている感じはしますけれども、優位性はありません。肝がんも同様に減っていますけれども、優位性はありません。女性の乳房ですね、は若干増えている感じですけれども、これも優位性はありません。子宮頸がんも若干時間が増えている感じですけども、優位性はあります。で、次、前立腺がんも同様に、全体として、まあ、福島県を含めですね、上昇傾向があるかもしれませんが、優位性はありません。で、問題は、まあ、29ページ目の甲状腺でありますが、まあ、これ見た目、2011年を挟んで、女性、これ上側が女性で下側が男性、時間に関してはそうなんですけれども、まあ、女性で増えているように見えます。ただ、優位性の検定でいきますとですね、これ、2008年から2011年、震災前のところが優位に減っている。で、後半の震災後のところは優位性はありません。ただ、見た目は増えているということはできる指摘できると思います。で、まあ、他のところの県もですね、それなりに増えている県が多いというふうに見て取れるかと思います。白血病ですけれども、これは、まあ、見た目増えている感じではありますけれども、優位性はありません。で、優位性のあった部位について、年齢別に見たというのが31ページ、それから32ページで、33ページですね。で、大腸について、まずは甲状腺です。31ページは甲状腺で、これ、年齢別に見ますと、0から19歳のところで、2011年以降、2012年、2013年で急増しています。まあ、これに関しては、まあ、理由としては、やはりその甲状腺の検査を行った後で、まあ、増えている罹患例であるということが、言えると思いますけれども、あと女性のですね、40から59歳あたりでも若干増えている傾向があります、認められます。で、この、まあ、理由としてですね、32ページが発見経緯を見たものです。年齢別に0から19歳、20から39歳、40から59歳、60から79歳を男女別に、それぞれの期間ごとに、下にそれぞれ書いております発見経緯ですね。でそれを見ますと、検診人間ドックというのが0から19歳のところで2012年、13年、まあ、多くなっているということで、これはまあ検診であるということですね。で、女性の例えば40から59歳のところで、まあ、若干2012年、13年のところで、検診人間ドックが増えているかもしれませんが、ちょっとまあ微妙な変化です。なので、まあ、ここの変、理由に関しては、まあ、今後ともまあ検討していく必要があるだろうというふうに思います。で、33ページ目は大腸でありまして、この大腸に関しては、年齢別に見ても、あまり大きな変化はありません。
で最後にですね、まとめとして表録34ページですけれども、優位性のあったところのみ、まあ、あの数字等を出して、記載していますけれども、まあ、全体としてはあまり変化はないということ、これはまあ一番重要なところだと思います。で大腸に関しては年平均変化率が 1.03 ということですけれども、優位性がここは震災後に出ています。男性ですね、女性に関しても大腸については震災前後の変化ということでは出ていますけれども、その値は 1.07 倍と、まあ、ですから変化の大きさとしてはあまり大きくはなく、まあ、あのこれがたまたまその変動の幅の方がですね、非常に小さかったがために、まあ、優位にはなっているけれども、大きな意味がある変化とは考えにくいというふうに思います。で問題は甲状腺ですけれども、まあ、あり、震災前後の変化として年平均変化率の比が 1.42 倍に増えています。ですから、まあ、この値に関してはちょっと大きな変化ではありますし、今後ともこのことに関しては注視していく必要があるというふうに考えています。で、まあ、こうしたことを定期的に、アップして、まあ、変化がないということもきちんと含めてですね、周知していくことが重要なんじゃないかと思います。まあ、ややこれ一般の方々に対しては説明不足といいますか、難しい記述にはなっているんですけれども、まあ、あえてその正確さということを重視して、まあ、特にマスコミの方々なんかにですね、きちんとした情報を提供したいという趣旨で今回の内容を、まあ、決めたというところであります。以上です。はい、ありがとうございました。ただいまの祖父江先生の発表に関しまして、何か部会員の皆さんに質問ございますでしょうか。はい、南谷ですけど、最後にお示しいただいたまとめの34ですかね。で甲状腺がんですけど、女性では 1.42 で、男性その前の、何ページでしたっけ、30ページの左上の福島県見ると、まあ、男性もこれで見るとちょっとトレンドとしては上が向いているように見えますが、これ男性は、まあ、統計的には優位差はないって理解でよろしいでしょうか。はい、統計的には優位差はないです。ただまあこういう見た目のこう増加というのも非常に重要だと思いますので、まあ、これきちんと今後とも注視していくという必要はあると思います。はい、鈴木からですけども、これ、罹患率を、まあ、甲状腺の罹患率を計算しているときのこの罹患の症例数っていうのと、まあ、ここでは2013年までのデータになってますが、まあ、この検診で見つけた症例数とどの程度の誤差がありますか。そうですね、その数字がですね、図の17の中に、括弧の中が症例数なんですね。ですから、検診で見つかっている例よりもかなり少ない、例で登録されています。はい、はいはい、ありがとうございます。はい、片山さん。あ、片山ですけど、今の点はその確定、その確定診断に至ってない、その疑いが除かれているというので解釈できるんですか。まあ、登録が遅れているのかもしれませんし、そこのところはまあちょっと詳細に詰められていませんけれども、まあ、データとしてはあると思いますので、そういうことを今後詰めていくべきだと思います。はい、他よろしいでしょうか。はい、片山。あ、片山ですけど、トレセングラフのですね、図の16ですかね、ページ数だと31ページの、これって生まれた年別にも書くことができるんですよね。その生まれた年で甲状腺検査を受けているかどうかっていうのが決まるので、その生まれた年別に書いた方が解釈としてはしやすいんじゃないかなと思ったんです。このあたりいかがでしょうか。まあ、提示の仕方として出生年ごとに、計算をし直して提示することはできます。はい、はい、他
はい、吉田委員。確認なんですけど、検診で見つかった甲状腺がんはこの中ではあまり大きな比率を占めていないだろうということですか。ですね、この発見経緯というのが、まあ、がん登録の届出表に書いてあるものなんですけども、これが紹介紹介とこうつながっていきますと発見経緯の分類としてちょっと曖昧になるかもしれません。ですから本当は検診だったのにそうでないところに分類されている、その他不明とかいうふうになっている場合があるかもしれません。そうすると解釈としては、やはり関心を持って、その検診の対象になってない、大人の人も積極的に受診してそれでがんを見つかったというような解釈も成り立つと。まあ、そういう方もいるかもしれません。ですから、まあ、検査の実施数とかですね、そういうことを、まあ、別途リセット等のデータで今後、まあ、詳細に解析をするというようなことも必要だと思います。はい、あ、片野さん。片野です。一番最後の表で 1.42 倍のちょっと解釈なんですけど、そのグラフを見るとその震災前に減少しているように見えるんですけど、これってその変化率としてはその前がマイナスで後がプラスなんじゃないかなと思ったんですが、はい、その通りです。この 1.42 っていうのはその 何になってる。ですね、震災前を何だったかな、年平均変化率の比ですから、ここです。比を取るというのは確かに、ちょっと、まあ後でチェックさせてください。確認をしお願いします。はい。はい、じゃあどうもありがとうございました。では引き続いて今日の議事の2、本格検査2回目の結果集計に関して議題の方から説明をお願いいたします。はい、甲状腺検査部門長の志村と申します。資料2をご覧ください。これは一次検査を受診して結果が判定された対象者に対する二次検査対象者数、すなわち B あるいは C 判定になった対象者の割合を年齢階級別に示しています。震災時住所と先行検査時の実施対象市町村の年度別区別によって平成23年度実施対象市町村群を ① 平成24年度を ② 平成25年度を ③ として分類してあります。具体的な市町村名は最後の7ページにお示ししてあります。全対象者のデータを右端に示しました。また上段は先行検査の結果、下段は本格検査、検査2回目のデータをお示ししてあります。まず先行検査の結果をご覧ください。全年齢のデータでは年齢に比例して頻度が上昇しております。全年齢の頻度は 0.8% です。各年度別のデータを見ていただきますと、全年齢での頻度は 0.5、0.7、0.9 と次第に上がっている傾向がありますが、これはまあある程度年齢構成がだんだん上に上がっているということもございます。しかし各年齢階級別のデータも多少同じ同様の傾向が見て取れます。下に下段の本格検査のデータをご覧ください。本格検査では先行検査の平成23年度実施対象市町村と平成24年度実施対象市町村はすべて平成26年度に一次検査を行っていますが、先行検査の区分によって1と2に分けております。ですから上の1と下の1は同じ市町村ということになります。全対象者の右端のデータでは先行検査とほぼ同様の頻度を認めております。また年度別データにおいても
丸2と丸3は、全年齢と同様の頻度を示しておりますが、丸1はやや他の群よりも、発見頻度が高いという二次検査に対象群の頻度がやや高いという傾向があります。上の先行と下の本格を比べてみますと、あくまで推論ではありますが、先行検査の平成23年の実施対象市町村における検査は、非常に限られた検査が、混乱の中多数の対象者の検査を担当しなければならない状況だったため、結節の発見率はやや低くなっていた。それで2回目の検査では少しその分高くなっていくということも推察されるかと思っております。2ページ目をご覧ください。このデータは一次検査を受診して結果が判定された対象者に対する 5.1 ミリ以上の結節の発見率を示しています。先ほどの1ページ目のデータから 20.1 ミリ以上の嚢胞あるいは 5.0 ミリ以下でも B 判定と判定された対象者および C 判定の方を除いたデータです。これらの、除外した対象者数はわずかですので、グラフにお示しした頻度は1ページ目とほとんど変わりはございません。ちょっと割愛して3ページ目に移らせていただきます。3ページ目は、今度、一次検査結果判定者に占める 10.1 ミリ以上の結節と判定された対象者数の割合を示しております。上段の先行検査では全対象者のデータにおいて、全年齢の頻度は 0.2% です。で、年齢階級別データでは年齢に比例した、発見率の上昇が認められます。また各年度別のデータにおきましても、全対象者と同様の、傾向が認めております。1の平成23年度実施対象市町村のデータにおきましては、20歳以上の群におきましては発見率が 0.5% と他群と比較して低い頻度を示しておりましたが、この頻度の対象者数は非常に少なくて、 10.1 ミリ以上の結節を認めた方はただ1名でしたので、ちょっとこの群の 0.5% 評価は難しいと考えております。次に下段の本格検査の結果をご覧ください。右端の全対象者では発見率は 0.2% でありまして、先行と同様でした。年齢階級別頻度も、先行検査とほぼ同様でした。また実施対象市町村別のデータにおいても1、2、3ともほぼ同様の頻度を示しておりました。したがいまして、二次検査対象者及び 5.1 ミリ以上の結節のデータで認められた先行検査の1の群での発見率がやや低かったこと、及び本格検査の1の丸1の群で発見率がやや高い傾向にあったことは、10.1 ミリ以上の結節のデータでは認められておりませんで、5.1 ミリから 10.0 ミリの結節の発見率が先行の平成23年度実施対象市町村ではやや低く、本格検査では、それをその分を、補って発見しているという可能性が示唆されると考えました。4ページ目をご覧ください。このデータは二次検査対象となって二次検査の結果が確定した受診者数に対する二次検査の結果 A1、A2 判定相当以外、すなわち B 判定あるいは C 判定相当となった受診者数の割合を示しています。従いまして 100% からお示しした頻度を引いた頻度が A1、A2 相当となった受診者の割合ともなります。年齢階級の分類は先ほどと同じ
すいません、一次検査受診時の年齢で分類しております。まず先行検査の結果をご覧ください。10歳以上の群では、ほぼおおむね60-70%の受診者が A1、A2 判定相当以外と二次検査で判定されておりました。しかし9歳以下の受診者ではその頻度が低めとなっておりました。これは9歳以下の小児では甲状腺内の異所性狭窄の頻度が高く、二次検査にて異所性狭窄と判定された受診者が多い年齢層と出会ったと考えられます。下段の本格検査のデータでもその傾向は同様でありましたが、先行検査と比較すると A1、A2 判定相当以外と判定される頻度がやや高いことがお分かりいただけると思います。これは本格検査では先行検査の画像を私たち参照しながら判定しておりましたので、判定の正確性が高まったものと考えております。次に5ページ目をご覧ください。これは先ほどと同じように、二次検査の結果が確定した受診者数に対する細胞診の受診者数の割合、すなわち細胞診実施率を示しております。先行検査のデータでは、1の平成23年度のデータが最も高い頻度を示しており、2と3の順に頻度が低くなる傾向が見られます。細胞診の適否は実施基準によって判定しておりますが、細胞診実施あるいは非実施の提案を本人及び保護者にお示しし、本人及び保護者のご希望を踏まえて判定しております。先行検査開始直後の平成23年度の検査におきましては、甲状腺がんに対する不安が最も高く、細胞診が希望される方が多かったということが影響しているのではないかと考えております。さらに先行の1の群の 5.1 から 10.0 ミリの結節発見率がやや低かったことも影響している可能性もあると思います。次に本格検査のデータをご覧ください。全対象者のデータにおきましては、先行検査の細胞診実施率よりも低い実施率を示しております。本格検査では、先行検査で細胞診が実施され、悪性あるいは悪性疑い以外と判定された方も再度受診されます。本格検査において細胞診適応と判断された場合でも、先行検査で細胞診の結果がすでに出ており、大きな超音波所見の変化が見られない場合は細胞診を行いませんので、細胞診の実施率は下がってきているものと考えております。また、実施対象市町選別のデータでは、1と2のデータには明らかな差異は認められませんでしたが、3の群では、実施率が低い傾向が認めております。なかなかこの原因がクリアに述べることはできませんけれども、先行検査で認めた実施対象市町村別の細胞診の実施率の相違のが原因の一つとして想定されるとともに、本人あるいは保護者の細胞診の希望の度合いの相違が影響している可能性もあるかと考えております。最後に6ページをご覧ください。このデータは一次検査結果判定者のうち、細胞診にて悪性ないし悪性疑いと判定された受診者の割合を示しています。これでは全対象者及び各、実施対象市町村群に加え、参考までに男女別のデータも示ししております。まず先行検査の結果をご覧ください。全対象者のデータでは悪性あるいは悪性疑いの発見率は 0.04% となっておりまして、1から3の各群の発見率もほぼ同様と
なっております。また15から19歳における発見率も1から3でほぼ同様ですが、20歳以上の群では1、2、3の順で発見率が高くなっております。これは20歳以上の群でも1より3の方が高年齢の対象者数が多くなっておりまして、まあ、データの信頼性が高くなっているということも要因として考えております。まあ、20歳1の先行検査の20歳以上はほとんど対象者数が少ないということが 0% ということになっています。次に本格検査のデータをご覧ください。全対象者における発見率は 0.03% と先行検査より低くなっております。これは、本格検査の結果は先行と本格の検査間での新規診断例を見ているためと考えております。実施対象市町村別のデータは1の群が最も高く3が最も低くなっております。この原因としましては先行検査の1の群では結節の発見率がやや低く、本格検査では1の群の結節の発見率が最も高かったこと、また細胞診の実施率が3の群で最も低かったことが影響しているのではないかと考えております。結果のご説明は以上です。はい、ありがとうございます。この資料の2に関して質問ございますでしょうか。はい、祖父江先生。これ全体通してこう率を示していただいていますけれども、前回も年齢別に通して集計をしていただきたいということの、それから先行本格間のその間隔ですね、それが違うところ別に集計してほしいというところの対応をしていただいていると思うんですけれども、やはりその分母と分子の数をですねそれぞれ示していただかないと、間でその不安定です、少数例ですというようなことを説明していただければ分かりますけども、それでなければこれ分からないので、やっぱり表の形で出していただくのが僕はいいような気がしますけれども。はい、これ、医大の方から具体的な数値をなかなか公開したくないというようなことがあるようでしたらね、やはり評価部会の方でどういうふうに解析するかというところに突っ込んだ議論をしていくために、どうしてもそういう数字も含めた長のデータ含めたね議論を今後やらないといけないんだろうと思うんですね。だからちょっとその辺は検討してもらいたいと思いますね。他いかがでしょう。はい、高野。高野ですけども、5ページのグラフなんですが、細胞診の実施率に関して、1回細胞診した方は2回目なかなかしない、これ理解できますので、やはりどういう形で細胞診するかどうかの判断したというのが非常に重要かと思うので、1回でも細胞診した方を除いた実施率というのをぜひ出していただければと思います。はい、すみません。はい、実際はですね、1回目行って2回目行ってっていう方はほとんどおりませんので、それほどデータには差はないと、影響ないと考えています。はい、よろしいですか。はい、南谷ですけど、今ご説明いただいた1の地域っていうのは13市町村っていうのは、いわゆる避難地域っていうことの理解でよろしいんですよね。で、そうしますとこの数字をそのまま見ると本格検査で増えてしまっているという数字だけ見るとそういうことでよろしいでしょうか。どのデータのことをおっしゃった。今先生がいろいろご説明いただいてますけど、1の地域ですよね。平成表あ6番6ページ目のことでしょうか。2の丸2の6
丸2の、悪性ないし悪性疑いの割合、まあ、これもそうですかね、丸2の6とかもそうですし、まあ、丸2の結節、結節ですか、はい、丸2の2とかもう各年齢微妙に増えているというのは、まあ、今ご説明いただきましたけど、まあ、先行検査の時にはあまり見つけられてなかったのが後でしっかり見つけていただいたということですけど、まあ、数字的に見ると一応この避難地域では増えているという解釈になるわけですかね。2回目の本格検査では、まあ、先生がご指摘のように丸1の、13市町村では、まあ、やや増える傾向がございました。で、そのバックグラウンドには先ほど申し上げたようなことがあるのではないかとは考えておりますが、まあ、どの程度かっていう評価はなかなかありますけど、それほど大きな変化はないとも考えてはおります。という意味で実際の数字を出していただいた方が分かりやすいのかなと思いました。はい、やっぱり実際にですね、先行検査で、まあ、例えば結節の発見率が何パーセント低かったというふうに考えた場合、その発見率が少なかったことで本当に説明できるかどうかっていう解析をしていかないといけないんだと思うんですね。ある、まあ、それぞれの年齢階級でどのくらいの期待、まあ、フリクエンシーでがんが見つかってくるかっていうある程度の確率密度分布であればシミュレーションできるんで、そういうものでやっていった時に本当に今志村先生がおっしゃったような解釈で妥当なのかどうかっていうようなことを今後検討しないといかんだろうと思って、どうしてもそうするとね、もうちょっときっちりしたデータ解析っていうものを、まあ会員も含めてね、やっていく必要があるんじゃないかと思います。片野委員なんかございますか。片野ですけど、総務部会もちょっと発言されてましたけど、前回の会議で解析の提案のようなものを出させていただいたんですけど、今回のこの資料がそれに答えるものなのか、それとも今後それより詳細なものが出てくるのかというのをちょっと確認したいです。はい、志村です。先生のご要望のことは聞いております。で、実はですね、先行検査で B 判定となりまして、2回目の本格検査で未受診だった方の、本格検査2回目の実施年期間の終了間際に、先行で結節があったりという方には受診勧奨を私としてしております。で、そうしますと、検査の先行から本格に行く間隔の長いものが、それもともと結節があって受診されなかった方の受診勧奨の検査が数多くそこに入ってくるという非常に多くのバイアスがあると考えられてまして、いろんなその他同様の、検査行動、個別の方の検査行動にのバイアスが数多くありますので、まあ、いろんなバイアスを調査はしようとしてますけれども、そのデータ、バイアスのデータをすべてこう細かく分類しますと、非常に対象者が1人とか0とかそういった状況になってまいります。で、個人情報保護の観点もありますので、ちょっとここでお示しするのは難しいかなとは考えておりますが、ちょっと今回のデータで不十分だということでございましたら、また部会員の、まあ、特に疫学を専門とされる先生方に、個人情報レベルのデータを直接見ていただいてご判断をいただく機会をいただければいいのかなとは考えております。片野です。おそらく詳細に見れば見るほど、その少数例
数の問題っていうのは出てくると思いますので、場合によってはその非公開で専門家が議論するという場があってもいいかなと思っています。はい、まあ、その辺は少し検討して、もしそういう機会を提供していただけるんでしたら、部会としてもウェルカムだろうと思いますので、検討よろしくお願いします。何か今まだ安村先生よろしいですか。福島医大の安村です。片野委員がおっしゃられた前の宿題にこれで答えてますかということで申せば、期間別のというのは今志村先生が話されたように一応検討はしています。でその結果、分析結果をそのまんま解釈するのは適切ではないんではないかと、まあ、繰り返しになりますけれども、さまざまなバイアスをしっかりと検討する必要があるだろうということで、本学でもその検討はしているところなんですけれども、十分な説明ができるような結果の提示の仕方がなかなか難しいということで、今ご指摘いただいたようにですね、今後どういうふうな形で結果を医大から提示したらいいかっていうのは、ぜひ部会の先生方にも検討いただいてですね、最善の方法でデータを解析し、皆さん投球するような形ができればなというふうに思っております。はい、前回の議論の中で結局こういう地域対象研究っていう形だと、そういうバイアス完全には避けきれないと、そうするとどうしても線量を入れた形での同じ地域でも線量の濃淡があるわけですから、そういうような線量を入れた解析方法に変えていかないといけないのではないかというような提案があったんだろうと思います。ですから、今使える線量っていうのが公的に言うとやっぱりアンスクエア の地域、それから年齢3階層のものしか、現実的にはないわけなんですが、そういうものも利用した解析っていうのも少し考えていく必要があるんじゃないかと思っています。祖父江先生。バイアスがかかっていない 何か完全なその解釈可能な形でなければ提示できないということであると、なかなかこう進まないですね。で、できればそういう、こう不完全な形のデータについても意見を言わせていただいてですね、完全な形にできるだけ近づけるというところに我々も関与したいというふうに思うんですけども、それで公開ということが難しければですね、非公開ということも考えて、なんとかもっとスピーディーにですね解析が進むように工夫していく必要があるのじゃないかなと思います。で、いろいろバイアスがあると言ってもですね、大きな影響のあるバイアスをきちんと、考慮するということが重要なの で我々金先生とも言っているのは、年齢感覚が非常に重要だということですね。それから前回指摘しなかったものとしてですね、その先行検査における結果別にも見た方がいいと思いますね。でそれは先ほど南谷先生がおっしゃられたような、あるいは高野先生がおっしゃられたような、その細胞診受診者の割合が先行と本格で違うのは、やっぱりその先行検査の結果がそれぞれで影響している可能性ありますね。だからそこのところ別にも集計をしてほしい、そういうところをですね、やっぱり分析的にきちんと一個一個詰めていくというような作業が重要なんだと思います。はい、ありがとうございます。具体的に、どう進めていくかというのもまた医大の担当の先生と少し相談して、具体的に本当にどう進めていくかというのを実践的に前に進めるようなことを考えていかないといけないだろうと思います。じゃあ次の、資料の3に基づいて、甲状腺検査の集計外症例の調査結果の速報についてということで、医大から説明をお願いいたします。これは以前から Q
検診の中で見てるもののほかに実際に臨床の方に移ってしまって検診というシステムの中で数え落としている甲状腺がんがどれくらいあるかというものを医大の中でも手術症例と照合して、まあ、報告してくれという宿題を出してました。でそれに対する回答かと思います。はい、資料3をご覧ください。ただいまありました甲状腺検査集計外症例の調査結果の速報ということで、本来本学の甲状腺内分泌センター長の横谷が担当するところだったんですけど、今回どうしてもちょっと外せない用事で対応できませんので、私安村が報告させていただきます。背景は今鈴木副会長様がおっしゃられたようにですね、この集計外であるということで検討委員会に報告されていなかった症例の存在が報道にされたことによりまして、甲状腺検査で集計されている以外の症例が多く存在するのではないかという疑問が投げかけられました。そこで、まあ、本学では付属病院で以下医大でですが診察した甲状腺検査での集計外の甲状腺がんの症例を全数調査し、現行の甲状腺検査において甲状腺がんとどの甲状腺がんがどの程度把握されているかを検討することといたしました。方法はまず医大の倫理委員会による承認を取得いたしました。続いて甲状腺検査対象者のうち2011年10月9日から17年6月30日までに医大病院で甲状腺がんの手術を受けた患者を抽出して患者一覧表を作成いたしました。そして各患者につきまして放射線医学県民健康管理センター甲状腺検査室に甲状腺検査における受診状況を紹介いたしました。上記2の患者一覧表の中で3のセンターの甲状腺検査室での集計内および集計外とされた患者との確定をしたところであります。結果です。1番目、医大病院で甲状腺がんとして手術を受けた患者、上記の2ですけれども、160名確、良性2名を含んでおります。そのうち同じ期間に、県民健康調査、甲状腺検査で悪性内視悪性疑いとして集計されていた方は、患者さんは146人、良性1名を含みます。集計されていなかった方は12人、良性1名を含みます。続きましてこの12人のうちの悪性11名についてですけれども、その内訳がこの表でございます。甲状腺検査とは、まあ、無関係に、受診し、まあ、患者さんとして登録された方は3名、甲状腺検査の一次検査で B 判定、二次検査を経由せずに受診された患者さんが1名、二次検査から保険診療に移行しまして経過観察を経て手術された方は7名、またその内訳ですけれども、二次検査で腺子吸引細胞診を実施しなかった方が5名、腺子吸引細胞診を実施し悪性または悪性疑い以外だった方が2名ということでございます。性別の内訳は男性4名、女性7名、年齢は事故当時の年齢で平均年齢が 13.8 歳プラスマイナス4歳です。年齢の分布は記載の通りです。2番目、二次検査の受診時の年齢、二次検査未受診の場合は医大の初診時年齢は 16.8 歳プラスマイナス4歳で、年齢構成割合は、記載の通りです。震災時の住所の4方部別の内訳です。被災区域の避難区域の13市町村が4名、中通りが4名、浜通りが3名、会津地方は0でありました。まとめです。2017年6月30日時点で医大病院の集計外症例を全数把握いたしました。2つ目、同日時点で甲状腺検査の細胞診により悪性内視悪性疑いと診断された対象者数、良性1名を除くが193名であったのに対し、医大病院において手術を受け甲状腺がんと診断された患者は158名、うち集計内147名、集計外11名でありました。以上です。はい、ありがとうございます。はい、では早速質問をお願いします。南谷。よろしい、南谷ですけども、結果の3の括弧1の、甲状腺検査との関係による内訳とありますけれども、
気になるのは甲状腺検査とは無関係に受診した患者3名ってありますけども、あまり個人情報が問題があるかもしれないんですけども、これはどういうことで発見されたのか教えていただけますでしょうか。はい、医大の安村です。甲状腺がんとは無関係ということは、甲状腺検査を受診する資格というかですね、権利というかですね、福島県内に当時18歳以下であった方は全員受けられるわけですけども、それを受けないで無関係というのはですね、ご本人または家族の意思と理解してますけれども、受けないで医大で手術をされたということで、詳細その3名がなぜ受けなかったのかとかですね、なぜ医大を直接来たかということに関しては、こちらで情報は持ち合わせていないと。あくまでも甲状腺のことが気になってかかられたと、そういう理解で、それを含めてもわからないということでございます。申し訳ありません。はい、いかがでしょうか。はい、祖父江。まとめのところに、193名というのが、このシステムの中で把握された甲状腺がんの数ですね。はい、でそれ引く147を引いたらいいんですかね。医大以外で、かかって、診断された人というのは46名ということですか。35名は集計外を含んでますよね。11名というのが新たに分かった。集計外は医大の症例ですから、医大以外で。医大以外で甲状腺がんと診断されている人は何人？46名。35名。これはあくまでですから、医大病院で把握した患者を、甲状腺検査のデータと突合したということですね。で、はい、可能性としては、医大以外でもですね、この仕組みの中で把握されていなくて診断されている甲状腺がんの人がいる可能性があるんですね。でそういうものを把握するために、がん登録というのがあってですね、それと照合すると、で、いうのが本来の筋だと思います。でところがですね、先ほどの福島県がん登録の甲状腺がんの数を見てみますと、どうも少ないですね、この登録されている例が。ですから、福島県がん登録の方からもこれひょっとしたら漏れているという可能性があって、でそこのこう一致をですね、やっぱり個人ごとにきちんと詰めていった方が僕はいいと思うんですけど、ですからこの仕組みで把握されているものは基地のがん登録にも登録し、でがん登録でしか把握されていないものはそれをきちんと把握するということが必要なんだと思いますけども、それはどう思われます。今先生がおっしゃられたようにですね、がん登録できちっと登録するというのは、私どもが言う話というかですね、それは当然そうあるべきだと思いますし、ただ今先生がおっしゃられた漏れということで言えば、集計の時期の違いがありますから、先ほど先生自身がおっしゃられたように、がん登録での先ほどの先生の報告はこの期間よりもっとずっと前ですから、そういう意味では漏れではなくて、まだ先生の方で集計されてないというふうに判断することが妥当だと思います。そういう意味で時期をきちっと合わせてですね、今先生がおっしゃられたように、本当に福島県内または県立医大で把握できていないのか、それとも県外で想定されないようなですね、手術例があるのかっていうのは今後の課題だと思っております。ですから私たちもがん登録で集計されたものときちっと突合はちょっと難しいかも分からないですけど、まずはですね、数の推移、トレンドはどうかということをまずきちっと押さえるというのが第一段階だと思いますので、祖父江先生のおっしゃるようにその点に留意してやっていきたいと思っています。はい、ありがとうございます。一個だけ分かりづらいところが、結果の散骨の両括弧1の一番表の中の下、精子吸引細胞診実施し悪性疑い以外の2名という、これ要するに細胞診でしっかりした判定ができなかったというものだと思うんですが、それおそらく専門以外の人は何だかよくわからないと思うので、ちょっと説明をお願いします。はい、医大の志村がお答えします。細胞診の診断にはいろいろグレードがありまして、
良性異義不明誤報性腫瘍で悪性の疑い悪性となってきます。で、あの以外というのは誤報性腫瘍と診断された方、あるいは異義不明と診断された方、もしかしたら良性って診断された方ということが想定されます。で、あのある一定数、まあ多少なりともその中には、あの最終的に甲状腺がんと診断されるものも多少はいらっしゃるというのは、すでにいろんな特性書に書いてある通りでありますので、あのそういう方を慎重に見ていて、また細胞診を、まあ、再建したのかちょっと分かりませんけども、そういったことで甲状腺がんと経過観察中に診断されたというふうに、考えられると思います。はい、ありがとうございました。はい、それでは他ございませんでしょうか。ではどうもありがとうございました。それでは、続いて、今日の議事の3、甲状腺スクリーニングのメリット、デメリットに関する議論ということで、行いたいと思います。まあ、これはご承知のように、高野委員の方から、まあ、今のインフォームドコンセントの書き方に問題があるんではないかという指摘がありまして始めました。で、まあ、今日の議論を始める前に一番最初に片野田委員の方から、なんでインフォームドコンセントが重要か、まあ、インフォームドディシジョンというふうな言葉が出てきますが、まずそれの説明を受けてから、まあ、議論に入っていきたいと思います。片野田です。資料4の4のですね、後ろの方に英文 の、 片野田部会員追加資料1と、追加資料2っていうのを付けさせていただいてます。これを参照しながらご説明をしたいと思います。もともとこの追加資料1、2を受けました経緯としては、今回、資料4の1 の、 その高野委員と祖父江部会員 の、 その出された問題点と改善案に対する、まあ、意見を求められたところ の、 その回答を用意するにあたって、この追加資料を用意させていただいたというそういう経緯がございます。で、追加資料の1の方は、アメリカの名誉クリニックという医療施設が前立腺がんの PSA 検査とデジタル直腸検査をその実施するにあたって、その対象者というか一般の人にホームページで公開する形で用意している資料です。で、ちょっと英文ということで私の個人的な和訳なんですが、丸4の22ページから和訳をつけさせていただきました。この和訳に沿ってご説明をさせていただきます。で、前立腺がんのスクリーニングというのはメリットデメリット議論があるというところなので、そのあなた自身が受けるべきかというその表題で資料が用意されています。で、一番最初にその検査としては血液検査だけなのでシンプルなのですが、決定はそれほどシンプルではありません。で、そこに表としてつけられているものが、その賛成意見と反対意見、これはメリット、デメリットというふうに言い換えてもいいと思うんですが、英文ではプロとコンという形になっています。で、そのメリットとしては、早期に前立腺が発見することができると。で、それに対するデメリットとして、その一部の前立腺が成長が遅く、前立腺の外に広がることはありません。で、2番目として、メリットが、もし疾患の初期段階で診断されれば治療は容易であり治癒する可能性が高い。で、それに対するデメリットとして、全ての前立腺がんが治療を必要とするわけではありません。前立腺がんの治療には尿失禁、勃起不全、または長期の障害などのリスクと副作用が伴うかもしれません。まあ、早期発見はできるけれども、その見つかるがんが全て治療が必要だというわけではないという、その長所と短所がセットで述べられています。で、3番目が PSA 検査は広く普及している簡単な血液検査で行うことができます。で、それに対するデメリットとして、
その検査自体は完璧ではないということで、あなたの PSA レベルはがんが存在しない場合に上昇する可能性があり、がんが存在する場合に、上昇しない可能性もある。これはいわゆる偽陽性とか偽陰性にのリスクがあるということが述べられています。でその次に知ることは知らメリットとして、知ることは知らないことよりも良い場合があります。検査を受けることであなたがおそらく前立腺、前立腺がんですね、前立腺がんを持っていないこと、あるいは持っていて今治療できることについてある程度の安心感を得ることができます。これは見つか自分が前立腺がんを持っているまたは持っていないことについて、その知ることで安心感を得られる可能性がある。でそれに対するデメリットとしては、前立腺がんの診断は不安と混乱を引き起こす可能性がある。でがんが生命を脅かさないかもしれないという懸念により、意思決定は複雑になる可能性がある。でこれはいわゆる過剰診断の部分で、その生命にその影響を及ぼさないようながんが見つかって、治療しなくても大丈夫だったものが見つかって、それでその複雑な意思決定をしなければならないということが触れられています。で最後は少し疫学的なところで、 PSA 検査が利用可能になって以来、人口集団全体において前立腺がんによる死亡者数は減少しています。でそれに対するデメリットというか反対意見としては、 PSA 検査により死亡者数は減少していますが、その数は検査を受ける人へのコストと有害性の可能性を正当化するのに十分ではありません。その、メリット、デメリット、バランスが取れているかどうかというのが最後に述べられています。でこれがその、長所短所の説明で、その後に、次の右側23ページに移っていただいて、別の表が掲載されているんですが、この表はその PSA 検査についてさまざまなその学術団体あるいは政府系の機関がどういうその勧告や推奨を行っているかというものが、リストされています。で最初はアメリカ泌尿器学会で、2つ目はアメリカの対がん協会ですね。で3つ目が政府系の機関ですけど、アメリカ予防サービスタスクフォースというもので、それぞれ似てるんですけど微妙に違うその推奨を出していると。で最後にめくっていただいて24ページがその当院ですかね、名誉クリニックでどういうその推奨をしているかということが書かれている。でまとめとして最後にその、リスクとベネフィット両方ある中で、あなた自身に合ったその決断をしましょうというような、締めが行われています。これが名誉クリニックの説明です。でその次の追加資料2をご覧いただきたいんですが、これも、英文の、次のページに、26ページですね、資料4の26ページに、私の個人的な和訳を入れたバージョンがついていますので、それをご参照いただければと思います。これはアメリカの、US プリベンティブサービスタスクフォース、アメリカ予防、サービス、これ適切な和訳がちょっとわからないんですが、我々はそのプリベンティブサービスタスクフォースと呼んでいます。先ほどの、推奨レベルのところでアメリカ予防サービスタスクフォースとして、出したものと組織的には同じです。で政府系の機関でその検診なりその、予防なりの介入について有効性の評価をしている機関ですけれども、そこで出している資料としては、その、検査を例えば1000人受けた場合にその何人ポジティブになって、で、生検をした場合に何人さらにポジティブになり、でその中で何人実際に治療を受けてどうなるかという、そういう経緯が数で具体的に示されています。でこの PSA 検査、 PSA の検診の場合、1000人受けた場合240人がまず陽性という結果になると。でその解釈として240人その和訳の吹き出しのところに書いてありますけど、240人が陽性の結果、つまり前立腺がんを示しているかもしれないという結果になります。で次の100人というのが生検で実際、陽性になった、数で、うち100人が生検でも陽性、つまり明確にがんがあることを示す結果になります。でただ、右側の吹き出しに書いてあるんですけれども、その 20% から 50% その生検で
ポジティブになった方のうちの 20% から 50% は成長したり広がったり害を与えたりすることのないがんを持っています。でこれはいわゆる過剰診断の部分 でアメリカの前立腺がんの場合はその実際シミュレーションモデルを使ってそのどのくらいの PSA で見つかるがんのどのくらいが過剰診断かというようなものがその定量的に示されていますので、そのシミュレーションの結果に基づいてこの2割から5割という数値が掲げられています。見つかるけれどもそのうち2割から5割の部分はあの悪性度というかほっといても大丈夫ながんが含まれている。で100例ポジティブになってで 80人が手術または放射線治療を選択します。ただ内訳としてはその65と15になってますけれども65人はすぐに治療を選択し15人はアクティブなサーベランスの期間後に治療を選択で最後に、3例、1例、2例というのはこれもシミュレーションスタディの結果なんですけれどもその、治療を受けた80例あるいはその、1000人にスクリーニングをした場合に3人は、他の臓器に広がるのを避けること、まあ、悪性度の高いがんを3例あの実際治療することができる。で1人から2人は前立腺がんの死亡を避けることができます。でこの1000人あのスクリーン検査を受けた場合にポジティブが何人になりその最終的にどのくらいの人が治療を受けてどうなるかで、ちょっと説明漏れましたけどその60はモアのところですね。右側のところはその60人以上が深刻な合併症を経験します。その手術、治療を受けた場合の合併症の割合についても触れられておりましてで尿失禁およびまたは性的な機能不全が、まあ、そこには含まれるということも書かれています。でこれらがまあ数値で示されていることとプラス一番最後 のクエスチョンマークのついた図にあのベネフィッツ、これはあの利益の部分ですよね。でハームで害の部分でそれにプラスしてバルーズ&プリファレンスとしてその実際 PSA 検査を選択するかどうかについてその個人の価値観も影響するということが最後に触れられています。以上がアメリカ その前立腺がん の検診におけるそのメリットデメリット その説明の部分ですね。以上です。はい、ありがとうございます。まあ、今日これからあの議論するのは、まあ、前立腺ではなくて甲状腺しかも小児の甲状腺の話になりますがあのこういう対象者にどういう情報をどういう質で提供しないといけないかということの一つの見本として話していただきました。でそれではこれからあのまあ、具体的な議論に入りたいと思うんですが一番最初にまず医大の方から現在の対象者あの県民に対する説明 の現状について説明をお願いしたいと思います。これは参考資料を使うんですか。参考資あ医大の志村です。参考資料4をご覧ください。検査を対象者にはそれぞれのタイミングでこの甲状腺検査お知らせを送付しています。で最初に書かれているのがまあ説明です。であの2ページ目に、同意確認書検問診票 の、まあ、これは基本的にはデータの利用等を、まあ、ご説明する内容検査の内容は1ページ目ということになっています。であの同意書は一次検査の同意書は3ページ目に書いていただきまして、同意します同意しませんあるいは、同意しない場合は今後お知らせを送る必要があるのかないのか、今後送らないでくれっていうのはそこのチェックボックスにチェックしていただくということになります。で成人に達したときは送付することもありますのでということは一応ご了あの文言は追加されています。であの問診票と同意書の件でここに住所、氏名、生年月日と書くところがありまして、保護者は一次検査の場合は本人が未成年の場合は保護者氏名を書いてください。
本人が成人の場合は保護対象者氏名を書いてくださいということで、あとは受診する希望の医療機関を書くようになっております。で、一次検査は最初この検査を始めた時の、ガイドラインに従いまして、超音波検査はその当時は新種のない研究ということで見なされておりましたので、20歳以上は本人、20歳以下は保護者ということで、現在もこの形式で行ってはおります。で、二次検査に関しましてはその5ページ目と6ページ目です。で、二次検査につきましても説明の文書と、ここに同意書と問診票が兼ねたものがあります。二次検査は、採血を行ったり細胞診の場合によって行ったりするということで、新種のある、研究ということになりますので、本人が、16歳以上の方は本人の辞書と、保護者の辞書で、本人が成年になった場合は本人だけで、16歳未満は、保護者というふうな、形で同意を取っております。また細胞診はまた別個、細胞診を行う前に私たちが、細胞診のリスクあるいはメリットデメリットを、口頭で説明して同意書、口頭と文書で説明して同意書を取っています。で、最新の、人を対象とする疫学指針では、画像取得も、一応16歳以上は、辞書を求めなさいということになっているのは承知しておりまして、ただ以前から継続しているものですので、現在はこのような運用をしていますが、また今後その新しい指針に従うような形で変更を検討はしております。現在以上です。はい、ありがとうございます。では早速現在のこの手引きに書かれている同意書の取り方について、これはどちらから、高野委員から説明をお願いしますか。はい、では資料の 4-1 に基づいて高野委員からこれではまずいんではないかというご意見をお伺いします。資料の 4-1 ですが、実は祖父江先生と私と、大阪大学のチームで、現在 の甲状腺検査に関する倫理的問題について問題点を挙げて改善点ということで、書面を作りまして、実はこれは全体の前半でありまして、後半部分として学校検診とそれからは現在の検査体制についても言及しているんですが、その場今回はその部分が省かれています。ただ 4-4 の意見に関しては、これ後半の部分も部会長と各委員の先生方ご覧になっておられますので、その部分の意見も一緒に入っているかと思います。では資料の 4-1 についてご説明させていただきます。まず1番ですが、これは現在の文面です。それぞれにつきまして、1から ⑤ で問題点について抽出しています。まず問題点を抽出して、それに対するエビデンスを書きまして、改善案を出すという形になっていますので、そのようにご覧ください。まず ⑤ です。前半の部分ですが、これに関しては調査の目的を明記すべきであるということで、改善案としましては、以前の評価部会で提示された目的を記載するということを挙げています。まず次は ⑤ ですけれども、検査の結果治療が必要な変化が発見され、早期発見早期治療につながることもありますがという点ですが、これは大きな問題だと思っているんですけれども、ほとんどの福島県民は甲状腺超音波検査を受けることにより、子どもさんの個人の
健康上の利益があるようにと思って受診しているという実態がありまして、まあ、そこに対する誤解をあまり与えないの方がいいんじゃないかということで、そのエビデンスに関しましては2ページ目になりますけれども、まあ、一番大事な文献としまして、US タスクフォースの、JAMA の論文でありまして、これは一番最後の、6ページの方に、参考文献からの抜粋というところで、大事なところだけ抜き書きしています。その内容に関しましては、まず成人に関しては、甲状腺超音波検査による早期診断は甲状腺がんの死亡率を低下されるという報告がないという点、それからこの、臨床経過を改善するという報告もないということで、この論文の結論としましては、甲状腺超音波検査の有効性はあったとしても小さいと評価しています。小児におきましては、同じく早期診断が甲状腺がんのその後の臨床経過全するというデータは存在しないのですが、ただ政治に比較して症例数が少ないため十分な検討がなされているとは言えません。しかし、20歳未満の甲状腺がんの予後というのは、他の臓器に比較して極めて良好な予後を示す、成人の甲状腺がんと比較しても、さらに良好でありまして、ほぼ一生涯にわたる長期経過を観察したデータでも、がん死する率というのは 1% か 2% の間にほぼ収まっています。したがって、小児においても超音波検査による早期診断が甲状腺がんの死亡率低下に寄与する可能性というのは低いというエビデンスは言えるかと思います。そこで改善案としましては、超音波検査を受けることで、健康上の利益を得られるという証拠はなく、利益はあるとしても小さいということを明記すべきではないかということを提言しています。それから丸3になりますけれども、甲状腺超音波検査の有害性についての記載が非常に分かりにくいということで、特にこの文章ですが、治療の必要のない変化も数多く見とれることになり、ご心配をおかけすることもありますということで、やはりご心配とは何なのかということを具体的に書くべきであろうということです。根拠となるエビデンスに関しましては、まず成人に対する有害性というのは、現時点で非常に明らかでありまして、特にすでに多くの対象者が20歳を超えてますので成人と言えるかと思います。これは具体的な例としましては、2014年のアンラの報告ですけども、韓国で超音波による検診が普及して、これにより甲状腺がんの患者数出例が急増したんですけども、現在に至るまで甲状腺がんの死亡率の低下を認めていないと、すなわち、自覚症状等で発見される前の無症状の甲状腺がんを早期に発見しても予後の改善が期待できない反面、一部の対象者に術後合併症との健康被害を引き起こすという事実があります。したがってこれも先ほどの US タスクフォースの結論でもあるわけですけども、成人においては無症状の対象者に甲状腺超音波検査を施行することによる有害性は少なくとも中等度程度存在すると判断されるということになります。括弧2としましては、未成年に対する有害性ですけども、これはですね、この文書に関しては、日本学術会議臨床医学委員会放射線防護リスクマネジメント分科会報告書、2017年9月1日から、平成28年の県民健康調査における中間取りまとめから引用したものですけども、事故後3年間に受診した30万人において、甲状腺がん113例と、自然発生に比較して非常に高い頻度で検出されたと。この結果に関しては今のところアンスケアや IAEA の報告書からは被曝の影響と考えにくい、これらのことから、超音波検査を執行したことによる、将来的に臨床診断されたりがん死を引き起こしたりしないがんを多数診断しているという可能性を指摘されているという報告がなされています。特に気をつけないといけないのは、健康上の影響、例えば、手術の合併症、なども確かに問題ではありますが、それが10代20代でがんと診断された場合、病の期間や長期化するため、経過観察や手術の合併症の治療の負担が増大するということですけれども、あまり今回の書面には
あまり具体的なことは書いてないのですが、若年のうちからがん患者と見なされることによる社会的経済的不利益というのが非常に大きいということが言えます。したがって未成年の対象者に甲状腺超音波に検査によるスクリーニングを実施することは成人よりも大きな有害性を伴う可能性があると。ですからちょっと成人とは違うということはぜひ考慮に入れていただきたい。特に社会的な、これはちょっと非常に言いにくいですけども、やはり小児がんとみなされることによる差別的なもの、これは現実的には、厳然と日本の社会においては存在するので、そこに対する配慮が非常に必要であろうと考えられます。で、改善案としましては、超音波検査によって引き起こされる健康被害については、医療関係者以外でも容易に理解できるように具体的な内容を記載すると。で、ここまで挙げました、日本学術会議臨床医学委員会放射線防護リスクマネジメント分科会報告書の内容に基づき説明する。それから、超音波検査が将来的に臨床診断されたり、がん症を引き起こしたりしないがんを診断してしまう可能性があることの経緯に説明する。それから手術の合併症、それからがん患者とみなされることによる不利益について説明するということです。それから4点目ですけども、これは、平成26年の文部科学省あるいは厚生労働省からの指針ですけども、現在は16歳、中学卒業後または16歳以上の未成年については本人からの同意が必要であるという指示がされてますので、これに従って書面を改定する必要があるだろうということです。今の内容に従って改善案を2番のところで出してあります。インフォ4ページです。インフォームドコンセントで記載する内容です。調査の目的に関しましては前述の通り、当評価部会の目的について書いています。それから2、超音波検査を受けることに利益ですけれども、まず非常に経過が良好であるため、早期発見でその後の経過を改善するかどうかは、結論が出ていないということを記載しています。結論としましては、この検査を受けることで受診者個人の健康状態が改善する効果はあったとしても限定的なものであると、記載しています。3番の検査の有害性ですけれども、まず A としまして現在までの調査結果の説明ですが、これは前述の、文書の通り、書いてあります。ポイントとしましては、将来的に症状を発症したり、がんが原因で死亡したりすることのない甲状腺がんを診断してしまった可能性が指摘されているということです。B ですが、変異の説明としましては、これは文例ですけども、甲状腺がんの中には小さいまま経過し、一生治療が必要ないものが多数あることが最近分かっていますと。で、非常に超音波検査で高感度な検査をすると、そのようなものをたまたま見つけてしまう。そして、見つけてしまった場合は、現状ではそれらを通常のがんと区別できないために、他のがんと同じような治療を受けざるを得ない。そのため本来受ける必要ない検査や治療を受けざるを得ない状況となり、害をもたらす可能性があると記載しています。それから C の手術の合併症ですけども、具体的には、半壊神経麻痺、副甲状腺機能低下症、がんの進展の程度によっては甲状腺機能低下症がありますが、それについて、頻度を含めて、記載すると。それから文末ですけども、手術をせずに経過観察をする場合もほぼ一生涯の通院が必要になるということを記載しています。それから D ですが、がん患者とみなされることによる不利益の説明、私個人的にはこれが一番重要だと思います。甲状腺がんと診断された場合、がん患者とみなされることによるさまざまな社会的経済的不利益を被ることがありますと記載しています。4に関しましては、16歳以上に対する対応の変更点を書いています。以上になります。はい、ありがとうございました。議事の進め方として、また違う立場もあるんだということを吉田部会議員の方からお伝えしていただきます。高野部会員 の、 メリットがほとんどないと言っているのは、死亡というエンドポイントで見ていった場合に確かにそうなんですが、小児甲状腺がんというのは転移が早くて、また再発率も多いという非常に
そういう意味で難しい疾患です。ですからその辺の話を含めてメリットデメリットを考える必要があるということで、吉田先生よろしくお願いします。はい、それでは資料の 4-2 をご覧ください。現在ですね、日本における若年者甲状腺がん、20歳以下の、甲状腺がんを扱った、多数例を扱った、報告が3つありますので、それについてまずその現状というのがどういうものかということをですねご説明いたします。まず最初、一番最初はですね、野口病院っていう九州にある大きな甲状腺専門病院の、から出たものなんですけど、2012年に出ておりますけど、ちょうど震災から1年経った時点ですね。1961年から2005年の間に野口病院で初回治療を受けた20歳未満の甲状腺が142例について、書かれております。同期間の全症例の 1.5% にこれは相当するということですね。男性が17例、女性が125例、平均年齢が 16.3 歳、それから追跡期間ですけど、この症例は22年ですね、約追跡しております。で、初診時別に検診で見つかったわけじゃないんで、ある程度自覚症状を持ってきた患者さんも含まれると思いますけど、これ福島の検診の時とちょっと比べてどうなのかなと思ってみたんですけど、大体そんなに違ってはいないかなと思いますけど、15歳未満と16歳以上に、15歳未満を、小に、それから16歳以上をアドレセントという具合にして分けてますけど、ここに書かれているように、主流形というのは25ミリ、それからアドレセントの方が18ミリ、それから実前にですね、頸部リンパ腺を触れた、触れるというような N1 ですね、それは、子どもさんで 42.5%、アドレセントで 15.7%、それから遠隔転移は、子どもさんのみに出てまいりまして 7.5%、それから手術時の、壁外浸潤ですね、被膜外浸潤というのが、55% 子どもさんで、それから、アドレセントでは 40.2% あります。それでこの人たちが、どういう治療を受けたかということが次に書かれておりますけど、142例中12例が甲状腺の全摘を受けております。それで、頸部郭清もほぼ、8割方、6割から8割ですね、なされていると。ということです。ここで先ほど、高野委員が、紹介した、文献との差というか、外国の文献だとですね、甲状腺がんというのはほとんど全摘されているんですね。それで、全摘するとやっぱり合併症なんかも多くなってくるだろうと思うんですけど、この病院では非常に、保存的に甲状腺を扱っておりまして、そこに手術の合併症が書かれておりますけど、142例中、永久性の上皮小体機能低下症、副甲状腺機能低下症を示したのが 0.7%、永久性の反回神経麻痺というのが 2.9% に認められたと書いてあります。それで日本ではその全摘をしてないので、アイソトープのアブレーションというのはやってないので、この人たちも全例やってないと言われております。で、再発ですけど、最初、遠隔転移があったものが3例ありましたので139を、分母にいたしまして、再発したのが28例、20.1%、 内訳は頸部のリンパ節が25例、肺転移が9例、残存甲状腺の再発というのは5例、それから縦隔甲状腺が1例、その他が3例なっております。それでリンパ節、頸部のリンパ節は再手術で切除いたしまして、遠隔転移についてはアイソトープの治療を行っております。
で原病死が3で 2.1% に認められます。で、この原病死のほかにですね、多病死とされたものが5例あります。まあ、40歳ぐらいまでの間に多病死というのは 何かその他のことで亡くなった人のことを書いてあるんですけど、これはあの高野委員 その原病死率というので甲状腺がんを評価するというのとですね、こういった場合はオーバーオールサバイバルで評価した方がいいんじゃないかというようなことも言われてまして、そうするとこの 5.6% が、死亡しているということになるんじゃないかなというふうに思っております。DFS、無病再発率がですね 74.1%、原病死率は 97.5% だったということです。それで予後に関する検討を行っておりまして、頸部のリンパ節の転移のあるもの、初診時にですね、それから主流圏の大きいもの、16歳未満のもの、被膜外傷のあるもの、甲状腺がんの、家族歴のあるものは優位にこの、再発に、関連しているということです。で初診時の、頸部リンパ節転移のあるもの、遠隔転移のあるというのは原病死と優位に関連していたということで、上記の危険因子を伴わない若年者の甲状腺がんについては変容切除で十分ではないかということが言われております。それから、続いてです、その裏側になりますけど、これはですね、2つ目といたしまして、神戸にありますやはり甲状腺の専門病院であります熊病院から出されたもので、1987年から2007年、多少ちょっと期間が短いですけど、この間に治療を受けた20歳未満の乳頭がん110例について記載しております。追跡期間は149例、12年ぐらいですかね。男性が12例、女性が98例、平均年齢が17歳、主流形は4センチ以下が 75%、 4センチ以上が 25%、頸部リンパ節の転移が初めからあるものが 42%、 から遠隔転移があったものが 8.7%、 皮膜外浸潤というのはこれちょっと抜けちゃいましたけど 9.8% です。それで、手術はですね、約半数以上が、全摘をしております。それから、これもほぼ前例が中心部の覚醒、気管の周りの覚醒をやっております。それで側頸部までの覚醒を行ったのが91例ということになっております。それでこちらの施設もあのこの調査期間にあたる間は RI のアブレーションはやっておりません。それで、遠隔転移の認められたものについてはアイソトープの大量療法というのを行っております。再発のところに移りますけど、再発、頸部リンパ節の再発っていうのは、リンパ節再発と遠隔再発にこの人たちは分けておりますけど、リンパ節再発っていうのは、15.7% ですねに見られたと。それから遠隔再発っていうのは 5.9% に認められて、レカーレンスフリーサバイバル、無病再発率というのをそれぞれについて示してあるんですけど、リンパ節がない、なくて元気な人というのは20年で 80%、遠隔転移がなくて、元気であった人が、89% であったと。で、リンパ節再発に関しましては16歳以下と実演大きなリンパ節転移が認められるものに優位に多かったと。それからディスタント、遠隔転移になりますと明らかな被膜外浸潤と、実演のリンパ節転移はあるものが優位に多かったと述べられております。で原病死は、110例中の2例 1.8% です。1例は15歳の男児、手術時は、遠隔転移はありませんでしたけど、肺転移と
骨転移で、約15年ぐらい経ってからですか、死亡しております。もう一例は16歳の男子で、初めから遠隔転移があったんですけど、 RI 治療を行ったにもかかわらず、28ヶ月で死亡しております。この人たちのこの論文の、まあ、結論めいたところに書いてあるんですけど、若年者甲状腺がんでは原病種は少ないがアグレッシブな性格を有し再発が非常に多いということを書いております。最後になりますけど、3番目は、東京の伊東病院ですね、やはり甲状腺の専門病院なんですけど、1979年から2012年までの間に、227例の、甲状腺がんを20歳以下ですね、これは前の2つの文献は20歳未満となっておりました。これは20歳が入っておりますけど、を集計しております。追跡期間は155ヶ月、12、3年でしょうかね、男性が26例、女性が201例、平均年齢が18歳。この人たちも、初診時の所見をですね、15歳以下と16歳以上に分けて、書いてあります。だいたい小児よりもアドレセントの方が、割と、おとなしめじゃないかというように思います。この人たちはですね、中に、DSV 未満性硬化型の亜型をディフューズスクレローゼングバリアントと言いますけど、それを含めておりまして、これは甲状腺全体が癌で硬くなるような、そういった小児甲状腺がんに特異的な、ものなんですけど、そういったものが、子どもさんでは 11.5% に認められて、アドレッセントでは 4% に認められると。それから頸部リンパ節の再発も子どもさんの、再発じゃなくて頸部リンパ節の転移ですね、初めからあったものっていうのが、子どもさんで 38.5%、アドレッセントで 25%、遠隔転移も、子どもさんの方が多くて 19.3% に認められて、アドレセントの方は 5.7% であったと。それから、被膜外侵襲浸潤なんですけど、これは 8% は子どもさんで、15.4% に認められます。それから、アドレセントで 6.9% ということです。それでこの人たちはですね、手術をした年代によって二分すると、2000年以降で手術したものでは、2000年以降ですね、だから2000年から2012年の間に手術したものでは、前にその以前に手術したものに比べて、主流径が小さいもの、遠隔転移がないもの、被膜外浸潤がないものが多くなっていたと。しかし頸部リンパ節の転移のあるものは逆に、この間に増加していたというようなことを書かれております。で、治療なんですけど、全摘が69例、約4分の1ぐらいですかね、にやっております。それから頸部のリンパ節は、92.5% ほとんどの人が、頸部リンパ節の覚醒を行われております。で、再発なんですけど、再発は45例、21.7% に認められております。頸部リンパ節の再発が36名、それから残存甲状腺が7例、遠隔転移が12例で、この、遠隔転移12例っていうのと、初めから遠隔転移があった、20名を出しますと、32名が、遠隔転移があったということなんですけど、このうちの、29例はアイソトープの治療をやっております。アイソトープの治療のこの、成績がこの論文には書かれておりまして、CR っていうのは完全寛解、アイソトープの治療が非常によく効いてですね、遠隔転移が消えてしまったというのが4例、29分の4ですね。それから部分的に寛解したもの、部分的には効いているけど全部は効かなかったというのが、16例、それから古
不変、あんまり効かなかったよっていうのが7例、それから逆に進行したっていうのが2例ということで、無病再発率っていうのは10年で 84.1%、20年で 69.9%、30年で 63.2% であったと。で、DFS、この無病再発率に関連する因子として、術前の頸部のリンパ節の転移と肥満外浸潤という2つの因子が、大きく有意差を持って認められたと書いてあります。それから原病死は2例、0.9% です。17歳の女児が、23歳の時に肺転移で死亡しております。9例の男子が、31歳の時にやはり肺転移、呼吸不全で亡くなったと書いてあります。無病再発率のリスクを持たない症例に甲状腺全摘は、必要なく、溶接除などで十分と考えられたと。甲状腺の、US の解像度、超音波の解像度が非常に最近良くなっており、実前に、頸部リンパ節転移や肥膜外浸腫の、診断が正確に行われるようになったということが非常に治療改善に結びついているというようなことを書いてあります。ここまでで、はい、はい、はい、ありがとうございます。今、早期発見のメリットについて吉田先生の方から挙げられました。基本的には再発、手術侵襲の少ない手術を使うことができて、RI を使わないで済む症例が増える。で、再発の、どの程度再発率を下げることができるかというのが、おそらくこれから焦点になっていくんだろうと思います。で、はい、じゃあどうぞ。病理の立場からちょっと一言だけお話しさせていただきたいんですが、今の話と、高橋先生の話もそうなんですけど、一般的な甲状腺がんの小児の甲状腺がんについて、クリニカルマニフェストしたような甲状腺がんについての話なんですけど、今回のその建国調査っていうのはですね、やはりその前にですね、チェルノビルが事故があってですね、その後でそれに伴って出てきた甲状腺がんっていうのは小児の甲状腺がんっていうのですね、これは充実型の乳頭がんといいまして、これは小児特異的、ある程度特異的なんですね。これはもう WHO の分類でも載ってますし、どこに見ていただければ分かるんですが、その充実型の甲状腺がん、乳頭がんが多かったと、この充実型の乳頭がんになりますと、これはかなりの、悪性度からすればですね、通常の乳頭がんに比べるとかなり悪いと思います。それから先ほどちょっとお話に出ましたディフューズスクレロジンという微慢性硬化型、これも小児に出てくるんですが、これはもう甲状腺をがんが痴漢するような腫瘍ですので、やはり大人よりはやはりアグレッシブなタイプなんですね。ただ今回結果的に見つかってきた乳頭がんは幸いにしてそういうタイプのものはほとんどない、ないことはないんですけど、ほとんどないというふうなことで、結果的にはそれで良かったと思われるんですが、実際その検査を始める動機になったときにですね、チェルノビルの結果を考えてやるとすると、これは小児の甲状腺なんていうのはかなり悪いものが多かったというふうなことで、一般的な話に今なってしまってますけど、その調査の、初めの段階でやるべきことは、やはりそのもしかしたら悪いがんが増えるんじゃないかということで始まったんだと思いますので、その辺を考慮して、結果を考えたらいいんじゃないかと思います。はい、資料の4の4の方にそれぞれの部会員から
まあ、高野委員の会談をしまして、それに対するご意見を募りました。また私の方からもチェルノブイリの症例も含めた小児甲状腺がんの、観察研究の結果文献ですが、それを皆さんに回覧していただきまして、それで少しメリットデメリットに関して議論を進めていこうということで、今日まず1回目を始めたところです。時間的にはそんなに今日ないんで、この資料の4の4に書いてありますが、それぞれの委員の部会員の先生たちが今の高野先生、吉田先生のそれぞれ違う立場からの意見を踏まえて、どのように今考えているか、ちょっとお願いしたいと思います。委員からお願いします。資料4の4ちょっと見ていってください。非常に予後のよろしい番ですので、なかなかメリット、特に今回の検査でのメリットっていうのは得られにくいのかなっていう予想は、検査が始まる前から十分にしてはいたんですけども、ちょっと聞こえないので、先ほどから大きな声でお願いします。なかなかこの検査に対してメリットっていうのは得られにくいのかなと思って当初から思っておりましたけども、これに関しては、議論の余地がかなりまだ残されていると思っております。はっきりしない意見で申し訳ありませんが、以上です。はい、片野大臣。片野です。私自身は先ほどアメリカの前立腺がんの例をお示しさせていただきましたけれども、健常者に対して何らか介入を行う場合は十分に説明をして同意を得るというのが大原則だと思ってます。でそういう意味でただこの検査自体が始められたのが相当混乱の中で始められたという経緯もあると思いますので、現状先行検査本格検査で得られているどのくらいの割合で発見されて、どのくらいの割合で手術を受けてっていうのは、そういう経緯にが今まで分かっていなかった部分があったと思いますので、現状分かっている経緯について説明をして、で改めて説明と同意をきちっと取るという方向性については賛成です。でただそこにも書かせていただいた通り、先ほどの議題でも話題になりましたけれども、この検査自体で放射線の暴露の健康影響が分かるという、そういうデザインではないと思いますので、未受診者の把握を含めて、きちっと低線量被ばくの影響が検討できるような枠組みを別途用意することが大事だというのは、前回の会議でも申し上げた通りなので、その点とセットできちっと説明と同意をすることには賛成で意見です。加藤委員。ですね、先ほども話しましたけど、調査そのものは全く正常な人っていうふうなことでやってるわけじゃなくて、やはり放射線被曝後の調査という意味合いで行ってるわけなんで、もしもその途中で、やはり不利益なことが出てきたんであれば、そこでまた流動的にですね、対応していかざるを得ない調査だなというふうに私は思っております。すごい。中身に関しては共同して作りましたので、補足的な説明ということですけれども、子どもさんに対して の検診と
というか、まあ、検査ということで、その早期発見というのがメリットにつながるというのはちょっとこう別の意味があって、早期発見によってそのアウトカムが非常にこう違うのであればいいんですけれども、違わなければむしろそれは病の期間を延ばしているというデメリットに考えられると。で特に15歳から20歳の間にがんと診断されるということの、その重要性といいますか、それが20歳以上で済むのであればその方がむしろ本人にとっては、まあ、デメリットが少ないというふうにも考えられますので、早期発見イコールメリットというこの考え方は子どもさんにはあまり通用しないということも考えるべきではないかと思います。それからデータをきちんと取ること、この1回目2回目まできちんとやったんだから3回目4回目続けて行うことが重要であるということもあるのかもしれませんが、しかしその受診率を高く保ってデータを蓄積することが、放射線と甲状腺の関連性を検討する際により正しい方向にデータとして使えるのかというと、私はそうは思いません。ですからデータを継続的に、収集するということで、継続ということを、考えるのはあまり僕は適当ではないというふうに思います。はい、南谷。南谷ですけど、そうです。そもそも、被爆が心配で始められた検査っていうのが大前提であると思っておりますので、まあ、それがなければ一般的な検診という意味では甲状腺がんの検診は全くやる必要はないとは思っています。で、まあ、ただ、被爆の影響がないと結論付けてしまって話が進んじゃってるとこの検診は意味がないのかなというのも思いますし、まあ、そこの不安から始めたので、まあ、このまま、まあ、説明と同意とかもうちょっと丁寧にやる必要があると思います。必要があると思います。で、先ほど祖父先生は、まあ、20歳前で甲状腺がんが見つかってどうかって話がありましたけど、私千葉県で一次検査やってまして、20歳代の子どもたち、まあ、もう子どもじゃないですけど、まあ、何回か来てくれてますけど、で20歳代の受診率が低いという話をちらっとしますと、まあ、信じられないと、まあ、来る子たちは信じられないと言いますね。でどうして来ないのか、まあ、心配だから、来て、まあ、検診で何もなくてよかったって帰っていきますので、まあ、決して、その前後の子どもたちが、早く見つかってデメリットがあるかっていうと、それは個人が捉え方は違うと思ってます。以上です。はい、まあ、吉田に先ほど話しました、ね、まあ、部会長が結論を言うのはちょっと控えたいと思うんですが、まず、まあ、早く診断したときにメリットがあるかどうかということを外国の文献だけから探っていくと落とし穴があります。それは先ほど外国の場合ですと、まず甲状腺全摘、放射線要素によるアブレーション治療っていうのをセットでやってます。それで予後がいいと、比較的放射線治療に反応性があるんで予後がいいというふうに述べられてるわけです。ただその方法を日本でやろうというときは当然その治療による副作用も考慮しないといけません。で、一つはやはり放射線要素による顎下腺とか耳下腺、涙腺、そういうところの障害が起きますんで、これは生活上非常に不都合なことが起きます。またまあ、原病による死じゃなくて放射線療法による二次がんのリスクが上がるというのは、これはもう子どもの、この甲状腺の症例の疫学調査で証明されておりまして、エビデンス A クラスの非常に強いエビデンスがあります。ですから必ずしも欧米の治療法をそのまま考えて、まあ、別に遅れて発見しても
いい治療成績があるんだというものをそのまま真に受けることはできないんだろうと思います。で、今日日本の症例を3施設から出していただきましたが、日本は比較的心腫を少なくしてリンパ郭清をして、それで手術副作用が少ないで、なおかつ本当の意味で再発フリーが どのくらい伸びるかということを今追求しているんだろうと思うんですが、やはりそういう違う術式を選択できるというメリットっていうのも十分あるんだろうと思ってます。で、私が考えているメリット、デメリットに関しては4の15の中段の方にちょっと書いてあります。別にこの部会の結論ではないです。引き続きこの議論は次もしていきたいと思いますが、メリットとしてはやはり県民の事故に伴う甲状腺がんリスクに対する不安に応えて、甲状腺検査によりがんがなかったという安心感を与えるというのが、やはり先ほどから事故の後の不安があるときにこの甲状腺検査が始まったということを、それの一つメリットとして挙げておくべきだろうと思います。で、もう一つはこれは事故に伴う放射線影響があるかどうかっていうのは今でもいろいろ議論しているわけですが、まあ最終的に今の検診を続けていくこと、まあがん登録を使うということも今後考えていくわけですが、そういうものの枠組みの中で放射線影響があるかどうかという情報をしっかり県民に伝えていくということが県民にとってのメリットになるんだろうと思っています。で、3番目が直接的なメリットになりますが、超音波検査によって早期甲状腺がんの早期発見、早期治療につながっていった場合、手術侵襲の少ない術式を採用したり、術後の放射線療法の適用症例を減らしたりすることを通じて治療に伴う副作用を低減できる、また再発を低減できるというのは、まあ、まだここはエビデンスが弱いかと思いますが、それが期待されているわけです。で、デメリットとしてまだエビデンスが少なくて、どのステージの甲状腺がんに積極的経過観察を推奨するか、あるいはどの治療法を適用するかというところの個々の症例に戻っていったときにまだ十分なエビデンスがないんではないかと、そのことがその次の生涯悪さをしない甲状腺がんを手術してしまうような過剰診断のリスクもあるということはしっかり伝えないといけないんだろうと思います。で、また再発フリーの便益を最大限にする術式に関して、これはまあ国内的には少しずつコンセンサスができてきているというふうに理解してますが、国際的なコンセンサスまでには至ってないということがあるかと思います。その辺が外国のリコメンデーションと日本の比べていったときに少し相互が起きるところだと思います。で、まあ、今日本でやってるこの治療法、まあ、超音波検査でなるべく手術侵襲の少ない術式を選ぶという、まあ、実践をやってるのが今福島県立医大なわけですが、それの実績としてこれは公表されたものを文献的に拾ってきますと、甲状腺機能低下症が、これは全摘をした方が126例中11例ありますので、この人たちはホルモン補充療法が必要になっていると。で、副甲状腺機能低下症は0例から半回神経麻痺が1例ありますが、これは県立医大の方に聞いてみますと、もともと原病の腫瘍が半回神経に浸潤し始めていて、半回神経再建術を伴う手術を採用したためだというようなことを聞いてます。まあそういう意味でやはり早期発見早期治療の場合の副作用っていうのはかなり低減できるということが、まあ、ここまでは分かってるかと思います。で、その次に、まあ、先ほどもちょっと言いましたが、
甲状腺全摘後の要素131による放射線療法、これの場合は放射線による二次がんのリスクがあると。でデメリットとして結果的に良性の病変であっても二次検査をあるいは細胞診などを干渉されるという意味で受診者それからご家族の方には振動を与えるというような、まあ全部は書ききってないんですが、そういうようなことがあるんではないかと思ってます。でちょっと今日は時間がもうほぼ使い尽くしてしまいましたんで、またこの議論この次回継続したいと思います。それから検診の在り方でのまあ、学校検診の問題とかいうのもこの次少し議論をしていきたいと思います。このインフォードコンセントをどういうふうに書いて情報を、まあ、受診する方たちに出していくのかというのは、まあ、今の疫学倫理の中では非常に重要な問題だと思いますので、なるべく情報を提供してその上でまあ、受診していただくかどうかを決断してもらう、インフォームディシジョンという原則をこの甲状腺の検査でもやれるように部会の方で検討して、まあ、その結果を親委員会の方に伝えていくという方向でやっていきたいと思います。ではちょっともう予定時間10分ほど過ぎてしまいましたが、他に部会員から今日ぜひ話しておきたいということがありますでしょうか。はい、特にないようでしたら今日の記事これで終了して、まあ、インフォームドコンセントのメリットデメリットの議論はまた次回も続けて議論するということで終わりにしたいと思います。どうもありがとうございました。次回の部会の日程につきましては正式に決まりましたらばお知らせしたいと考えております。